はい、皆さんこんばんは。おはようございますかなおはようございます。獅子王ゲームズでございます。いやー、ね、寝ちゃった。ごめん。超寝ちゃった。昨日さ、別で配信してます、ロストアークが初日だったということもありまして、初日 ?2 日目わかんねえな。寝ちゃった。バチバチ寝ちゃった。ごめんなさい。で夜ね、ちょっと 2K21 の配信しようと思ってたのに、寝ちゃった。やっちゃった。やらかした。ごめんなさい。で、起きたんが3時でした。もう VC ラン。無料の、やった無料のタトゥー行こうと思う。はい。タトゥーしに行く。なので、ちょっと変な時間からなりますけれども、今日昨日の夜、兼用で配信しときます。よいしょ。もう、やだね、本当に。もう、年を取るとやだね。全然体力が続かん。じゃあ、のんびりね、やっていくんでね、皆さん、お時間ある方、まだ寝れてない方、寝れない方、お付き合いください。じゃあ、当然ライオン入れますよ。どっち入れようかな。これぐらいで入れるか。もう一回ちょっと、なんで消えたの？かっこいい。大きすぎ。回転する。これどう？とりあえずこれでいいか。That'll look good for sure. いいじゃん。で、ルーレットも回し終わりましたんで、進行状況見ときます。スキルブーストどうなって切れたんじゃないの？今現状93レベルでございます。で、バッチはもう全部終わってます。スキルの方ですね。あと、いつも前と一緒ですね。これマックスまでいってるのかな？あとはポストフック上げるだけというところでございます。スポンサーの方は今こんな感じ。もうちょっとでまた今度はティソとの、交渉になりますかね。ジャージの売り上げは1位をキープしてますと、まあ当たり前っちゃ当たり前。まあ、一番低いところで、ゴールデンステートの 58% ぐらいで、あとはまあ全部、まあ、いらないよね。トンプソンとガリオって、俺のことなんてね。っていう感じでございます。ちょっと
ブースト効いてませんので、ゲータレイドで、ちょっとジム通ってみます。よし。なんか靴がなんか変やな、これ。外見か。服装。ネイバーフッド。靴。シューズがなんかちょっとおかしい。あ、いいのないな、そう。白がいいの。これはオビワン。4カットでも。コービ4。黒が入ってるからコービ4にしよう。が、靴、足元だけくる。いやー、白が入ってる。コービ4。こっちの方がまだまし。これでいこう。よし。じゃあね、入っていくよ。ちょっと待って。のんびりやってるからね、ごめんね。よし。よいしょ。はい。お邪魔します。この辺からかな。はいはい。そこ。手が痛くなるが嫌いなんだよね。なんだよ、もう。あ、やばい。ミスってるやん。怖いけそうか。あった。あれ、130から4だったっけな。いいや。4取れてるわ。よし。これはガーって押すやつやね。あ、下か。